皆さんこんにちは、司法書士の近藤でございます。今日はですね、登記制度の IT 化の話をしたいと思います。きっかけはですね、令和元年の6月4日付で自民党の政務調査会っていうところで司法制度調査会2019提言っていうのが発表されました。でこれはその IT 化時代の、司法システムの新たな展開ということで3つの視点と4つの柱っていうタイトルがついてます。でね、3つの視点っていうのはちょっと説明していきますと、まず視点1、誰一つ取り残さない社会を実現する司法制度の構築。視点2、 ICT AI 技術の積極的活用。 ICT っていうのはインフォメーション&コミュニケーションテクノロジーですね。IT じゃなくて今 ICT っていう言葉がこう一般的になりつつあるみたいです。僕も今回ちょっと初めて知ったんですけど。視点3、人間性豊かな多様な能力を有する司法人材の育成強化っていうところですね。でその下にこう4つの柱があるんですけども、我々その司法書士に関係するところとしたら1つ目の柱のところにあります。ICT と司法制度っていうところ で、ね、そこの中の法務行政における ICT の利活用の促進っていうところがあります。でそこでは、登記申請のオンライン化っていうものが進んでますよっていうことが書かれています。でそれ引き続き進めていきますっていうことなんですけども、あとはですね、中長期的な展望としては、オンライン申請を利用をまず促進していくっていうこととともに、今後はその不動産登記申請における法人の印鑑証明の添付省略、これをやっていくっていうこととか、他の機関との情報連携を推進するっていうことによって、利便向上、業務の効率化を図るってことになります。要は決まってんのは法人の印鑑証明の添付省略だけっていう感じですね。あんまりこう力がないっていうか、他のね、その民事訴訟とかの、IT 化っていうものに比べると部数、行数とかね、はるかに少ないです。でこのね、法人の印鑑証明の添付省略なんですけど、これね、分かるんですよ。法人の印鑑証明って当然法務局に届けてあるじゃないですか。で印鑑証明っていうのはその法人の場合は法務局で取るんですね。皆さんの個人の印鑑証明って市役所区役所で取りますよね。法人の印鑑証明っていうのは法務局で取るんですよ。で法務局に届け出るんですね。で登記するときはその印鑑をしてくださいねっていうものなんです。でそれを不動産取引なんかにも添付するわけです。で不動産の売買なんかの時に、売り主が法人だったりすると印鑑証明つけるじゃないですか。で印影確認します、我々で。それを印鑑証明で印影を確認していくわけなんですけども、もう何しろもともとその印影っていうのは法務局に届けてあるわけなんで、それを法務局の方で調べて確認しますよってことを言ってるんですよ。便利でしょって言ってるわけです。自分たち つけてくれなくてもいいですよ、こっちで勝手に調べますからって話なんですよ。便利なように聞こえるかもしれないんですけど、これね、もう本当に現場分かってないなって、もうちょっとね、腹立たしい思いです。なんでかっていうと、決済の時っていうのは、不動産の売買っていうのは、売り主さんは権利書、印鑑証明書、実印、身分証明書、評価証明書、そういった書類を我々が見ます。で間違いなく登記ができるってことを確認して、これで OK ですってなってからお金を払ってもらう。これね、不動産取引のやり方なんですよ。もうね、ほぼ全ての不動産取引ってのはそういう風にやるんです。もう実務ではそういう風になってるんです。だから印鑑証明を添付しなくていいって言ったら、売り主が法人の場合は、いやだって印鑑証明つけなくていいんでしょって言って持ってきてくれないじゃないですか。そしたらそこに押してくれた印鑑が実印かどうかっていうのを我々確認できないわけです。全然違う認めに押されても、それが実印かどうかっていうのを確認できないわけです。でそれを登記申請するじゃないですか。そしてもし違う印鑑をしてあったら却下される、印鑑違いますよって言われるだけです。法務局の人はそれでいいですよ、却下すればいいだけだから。でも実取引社会の中ではどうですか。お金払った人がいるわけです。でそれの確認をするっていうのは我々も日々注意をして、もうこうやって重ねてね、印鑑をちょっとでも違うがないかどうかってことをものすごい注意してやってるわけです。そういうことをね、全然知らないで、法人の印鑑証明添付省略できますよ、どうですか、便利でしょなんて言われたってね、ああそうですかだけにはいかないですよ。これは本当に現場は分かってない、役人の人たちがね、考えそうなことだなって思います。もうね、考えついてそれぐらいしか思いつかなかったんでしょうね。もうね、これはね、もう司法書士会としては、現場はね、そういうことで困るっ
ってことでですね、断固反対していただきたいと思います。やっぱりね、そのつけなくていいってなっても、とはいえ確認できないから持ってきてくださいって我々お願いすることになります。もしこの制度が導入されたら、つけなくていいんだけども、それじゃ確認できないから持ってきてください、で確認した上でお返ししますからっていうふうに、こうお願いベースの話になっちゃうんですよ。そしたら、いやだって法人の印鑑証明は添付省略できるようになったでしょ、私は持ってきませんよって言われちゃったら、もうね、それをね、じゃあ決済しませんっていうふうに言うっていうのはね、やっぱなかなか難しいんですよ、実際問題ですから、本当ね、これはやめてほしいなっていうのは正直な思いです。今日はね、IT、ICT 化についてお話しさせていただきました。ありがとうございました。